訓練はホールを運営する前途が警察と合同で企画。不審者がナイフで客を切りつけたという想定で行われました。参加した従業員はさすまたを使って不審者を取り押さえたり、警察に通報したりするといった一連の手順を確認しました。担当者は、電車内での無差別殺傷事件などが頻発している、緊急事態への対応の仕方を